皆さんこんにちは、タワバラチャンネルのタです。いつもご視聴チャンネル登録本当にありがとうございます。今日はですね、春の切り戻し剪定をですねバシバシっと行っていきたいかなというふうに思います。まあ、春のね切り戻し剪定というのはですね、まあ、本来ね伸びるはずだったね、まあ、芽の方が伸びてなくてですね、まあ、その下から芽の方が伸びているので、まあ、冬のね枝の方を剪定して養分をねまあ、コントロールするといったね、まあ、感じの剪定になりますね。それじゃあ順番にね見ていきたいと思います。はい、まずこちらですね、香りがある大輪系、ブルーリボンですね。まあこちらね、見事な大輪の、お花をね咲かせるブルーリボンなんですけども、まあ、このね、切り戻し剪定を行わないといけません。本来ですとね、まあ、ここの芽がね伸びるはずだったんですけども、まあ、芽がね、ないですよね。この時期ね、少しでもね、芽に触れてしまうとですね、まあ、ポロッとね、落ちてしまってですね、まあ、ちょうどね、この場所っていうのはね、入り口になってまして、まあ、私がね、通るときにこちらのね、芽触ってしまったのかなというふうにね、思いますね。まあ、本当ならね、この芽に栄養が送られて、お花をね、咲かせる予定だったんですけども、まあ、残念ながらね、まあ、この芽がないので、切り戻し剪定を行うと。で、こちらにね、芽がありますよね。こちらの芽を生かしていくので、まあ、この芽からですね、まあ、5ミリから1センチ上を水平に切りたいと思います。はい、それではね、切りますね。はい、そうすることによって、こちらのね、芽に栄養が送られて、バシッとね、大輪のお花をね、咲かせてくれると思いますね。まあ、このね、枝残しておいてもいいんですけども、まあ、最悪ね、この枝がですね、まあ、枯れ込んできてしまって、まあ、この先が枯れ込むってことは、どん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 ね、こっちの方も枯れてきちゃうので、まあ、不要なね、枝といったことで、切り戻しをね、行った方がよろしいかなというふうに思います。もっともっとね、言うのであれば、まあ、この切り口ですね、まあ、この切ったところに、まあ、融合剤、トップジン塩分ペーストなどをね、まあ、塗って、まあ、バイキンがね、入らないように、とね、いった、まあ、作業もね、まあ、おすすめかなというふうに思いますね。まあ、トップ GM ね、ペーストを塗らないとですね、まあ、このようにね、まあ、若干ね、この先っぽが枯れてますよね。まあ、こういうふうに、ね、なってしまうんですね。なんでね、もうこういう見た目もね、気にする方はトップ GM ペースト、まあ、融合剤の方をね、塗っていただけるとよろしいかなというふうに思います。はい、続きましてこちらですね、水谷農園さんの天使の瞳ですね。こちらの方もね、切り戻しが必要なんですけども、まあ、こちらのね、枝ですね。まあ、この芽はですね、まあ、元気に伸びてるんですけども、まあ、この後ろですね、芽がないんですね。なんで、この芽からですね、5ミリから1センチ上を水平に切ります。まあ、このね、上の部分というのは不要なので、切り戻し剪定を行うといったことですね。はい、それではね、切りますね。はい、OK ですね。で、トップジン M ペーストね、ペタペタと塗っていただくといった感じがよろしいかなというふうに思います。はい、こちら、川本バラ園のね、マリーヌですね。大輪のお花が咲くんですけども、まあ、こちらの枝見てもらうとですね、まあ、この枝なんですけども、まあ、ここにね、本来芽があるんですけども、全然芽がね、出てきてないんですよね。芽が出てきてないんで、こちらのね、芽が伸びてきてますよね。ってことは、こちらの芽にですね、栄養がね、送られているといったことなので、まあ、この部分はね、不要なので、剪定します。はい、切りまーす。はい、これでね、OK ですね。まあ、このようにね、枝の方ね、まあ、一本一本ね、見ていくとですね、まあ、手間なんですけども、いろいろなね、発見もできますね。まあ、このようにね、株元見てもらうとですね、まあ、ベーサルシュートのね、芽も見つけることができるんですね。まあ、枝一本一本ね、見るにあたって、まあ、こういうところもね、やはり目に入るんですけども、まあ、しかしながらね、こちらのマリーヌに関しては、まあ、ベーサルシュートのね、赤い芽はないなといったことでね、まあ、ちょっと残念なんですけども、まあ、少しね、手間ですけども、まあ、細かくね、見るついでにですね、枝一本一本見ていってあげるとよろしいかなというふうに思います。はい、こちら、川本バラ園のね、リナルドですね。こちらは紫のね、綺麗なお花が咲くんですけども、こちらの切り戻しはですね、こちらですね。この芽とこの芽はね、伸びてきてるんですけども、この上の部分っていうのは、もう芽がね、ないので、不要なので、切り戻しを行います。はい、切りますね。こうすることによって、こちらの芽とね、こちらの芽に栄養が送られて、バシッとね、お花が咲いてくれるといったことですね。まあ、非常にね、手間なんですけども、まあ、こういったね、作業を行うことによって、やはりね、春バラバシッとね、咲いてくれるので、まあ、めんどくさがらずにですね、やっていただきたいかなというふうに思います。こちらは川本バラ園のね、ドレープ。まあ、こちらね、川本ローズばっかり置いてあるんですけども、まあ、こちらもね、本当に綺麗なね、お花が咲くので、まあ、超おすすめなんですけどね。こちらのね、ドレープに関しては、まあ、バシッとね、芽吹いてますね。はい、こちら、幼い先生のね、フィネスですね。
こちらのねフィネスに関してはもうだいぶね葉っぱの方が展開してて、もうね 1.5 センチぐらい伸びてますかね。でこちらのね枝なんですけども、まあ、こちらのね芽の方が伸びているんですけど、まあ、このね上の部分ですよね、まあ、若干ここに芽があるんですけども、まあ、全然動いてないんでね、まあ、こちらの下の芽をですね生かしていきたいかなというふうに思います。はい、それではね切ります。はい、そうすることによってこちらのね芽に栄養がツーッといってバシッとねこちらのフィネスが咲くといったことでね、まあ非常にね楽しみですね。さすがね佐内先生おすすめのねバラですね。フィネス綺麗ですね。こちらのフィネスに関してはね株元見てもらうと赤い点がね、まあ、いっぱい見えますね。もうこういうのがね本当に嬉しいですね。この3月っていうのは新しいねベーサルシュートたくさん出てくれるといいなというふうに思います。はい、こちらロサオリエンティスのマイローズですね。去年もね、まあ、大人気だったんですけども、もう今年もね、まあ、大人気といったことで、まあ、こちらのね、マイローズに関しても切り戻しが必要ですね。ここを見てもらうとですね、まあ、ここにね、芽があったんですけども、まあ、いかにもね、私が触って落ちてしまいましたといった感じの跡になってるんですけども、まあ、こちらのね、芽を生かすといったことで、切り戻し剪定ね、行っていきたいと思います。はい、芽の上ね、5ミリから1センチ上を水平に切ると。で、こちらのね、芽がツーッと伸びてきて、お花が咲くといったことですね。まあ、やはりね、よく見ると、こういったね、切り戻しを行わないといけない場所っていうのはね、まあ、結構あるんで、まあ、やはりね、一本一本見てあげるといいですね。はい、こちらミニバラのグリーンアイズですけども、まあ、ミニバラに関してはね、株元にですね、赤い点がね、たくさんありますね。まあ、さすがね、ベーサルシュートの更新が非常にね、早いかなというふうに思います。こちらスイートチャリオットですけども、まあ、やはりね、こちらもそうですね、株元にね赤い点がたくさんあってベーサルシュートがね、まあ、たくさん出てくれるんだなといったことで、まあ、やはりねミニバラに関してはベーサルシュートのね更新が非常に早いなというふうに思いますね。あとですねつるじ立てでですね、まあ、切り戻しがね、まあ、必要になってしまった場合なんですけども、まあ、このようにね、まあ、もしこの芽がなくてねもっとね切り戻さなくてはいけなくて、まあ、この芽の上でね、まあ、剪定するに当たった場合にねこの麻紐が取れてしまってね枝がビヨーンとなってしまうとですね、まあ、この枝自体に花つきが悪くなってしまうので、もしねこういった誘引タイプで切り戻しが行ってですね、まあ、麻紐がね、まあ、取れてしまう場合はもう一度ね、まあ、手間ですけどもしっかりね麻紐で縛ってくださいね。枝をねしっかり固定しないとですね春の花数っていうのは、まあ、減ってしまうので、まあ、とにかくね切り戻しを行ったら枝の方もですねまたね縛り直すといったことがね、まあ、大切かなというふうに思います。はい、今日はですね春の切り戻し剪定といったことでね、まあ、この3月はですね本当にたくさんのね、まあ、作業がある中のまず一つ目ですね春の切り戻し剪定、まあ、こちらをね行うことによってはるばるねバシッと綺麗に咲いてくれるので、まあ、手間ですけどね枝一本一本見ていただいて今のね、まあ、バラがどういった状態っていうのもね、まあ、確認する意味で、まあ、こういったね作業を行っていただけるとよろしいかなというふうに思います。まあこれからですね本当にねたくさんの作業、まあ、水やりのね回数も増えてきますし薬剤散布もね頻繁に行っていかないといけないといった中でね春バラバシッと咲かせるためにですね、まあ、どんどんねもう頑張っていくしかないんでね春を夢見て皆さんね一緒に頑張っていきたいかなというふうに思います。それでは今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。また会いましょう。さよなら。